どうよ。一つ変わって模様替えしたお部屋見といで。模様替えしたから。食べるよ。食べる。ごめん。食べる。ねえ、起きてほしいの？おはようの時間なんですよ。
おお、すごい。ブチ、フェイリ。これ頑張ったね。4.05 キロ。4キロ台に帰り咲いたじゃんって。すごいブチ。じゃあ昨日のふらつきやったからね、血液検査もしましたよ。ね、数値はね、悪くなってなくて、一部いい数値もあったね。よかったね。
もりもり食べるよ。すごいね、病院から帰ってきた後にね、ペロッと完食してね、おかわりなんですよね。すごいね。お腹すいた。お腹すいたの？ご飯用意してくるから。入ってて。あんたのご飯用意してくるから。ちょっと待ってなさい。ね。わかったわかった。わかったよ。わかったよ。かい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 。わかった。わかった。ご飯用意してくる。ね。ご飯食べるの。こっち。まず目やに言うとお花のポップ拭いてからね。めめの薬もつけて。食べるの？よしよし。